とことんやり込む、どうも、なおちんです。さあ、今日もマイクラダンジョンズをやっていきます。チャンネル登録、高評価をよろしくお願いします。それでは、行きましょう。さあ、今日はコメントをいただきました。ありがとうございます。この装備で、やっていきますね。まず、防具に、瞬足が入ってます。はい。で、怒りを装備して、弓には、チャージ系を入れてない、やつですね。流れ込む魂が入ってます。で、アーティファクトは、瞬足のブーツ、キノコ、エリクサーのカバンです。はい。ちょっとこれで、やってみましょう。あー、危ねえ。危ない。危ない。オッケー。やっぱり、あれだな。霊気がいるとめんどくせえな。オッケー。動きはいいね。まあブーツと瞬足が入ってるんで動きは素晴らしい。よし、うん、あ、全然羽がなくとも快適に倒していけますね。 OK、 パワーポーションが常に入っててほしいね。早いよ、めちゃくちゃ早い。うん、なるほどね。敵の近くで回避して、で、バーストボーストリングを発動させて、まあ、若干なりと、クールダウンを発生させるんだ。なるほどね。OK。いいんじゃない？いや、すごい使いやすい。OK。なるほど。ちょっと慣れたらいいかもしんない。で、やっぱ流れ込む魂素晴らしい。うん、このエンチャントめちゃくちゃいいもんね。残念ながらソウル系にのみしかつかないっていうところだけどね。 OK、 いいね。よし、いや、これほんと常にパワーポーション状態は保てる。うん、全然いけるわ。よし、ちょっとこっちで待機して、いっぱい出るの待ちますね。いっぱい出た方が、戦いやすいんで。しゃあ、もういいかな。いいですね。いいよ。まあ、矢はそんなに必要じゃないので。大丈夫でしょう。終わり。ちょっと待って、どこにいんのそれ。こっちか。行きましょう。瞬足と瞬足のブーツでもう動きは超快適。えい。で、もちろん旗は全て取ります。何がつくだろうね。いや、これ結構ね、えぐいやつでもいける気がする。もう無茶なやつでもこれは大丈夫な気がするよ。あ、ちょっと待って、危な、危ね、ギリギリ気づいた。トゲだったね。危ね。はい、強っ。マジで強い。うん、いつもはね、こう羽でピョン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 するだけだけど、いや、たまにはね、こういうテクニカルな動きをしていくっていうのも面白い。おい、なんだ、モブ速度、これじゃあちょっと面白くないかな。ちょっと待って、これすごいな。 OK、 よし、じゃあまだいる？まだいるね。あ、そっちか。略奪者に変わる。あ、全然余裕です。いや、なんかぬるいな。ぬるい。これぐらいじゃあちょっとぬるすぎるよ。 OK、 あぶね。
しゃあ、なんだプレイヤー HP40% 減少。ああ、うん、こういうのだったらいい。ちょっと待って、冷気やめろ。冷気えぐっ。で、あ、こっちにいるのね。はい、よし、はい、脅威が2で、あと1体ももちろんいるんでしょ。多分最後のところに、あ、いるいるいる、いいね、よし、完璧です。ではあとはボスに行くのみですね。特に問題ない。ほんと、あぶね、急なダメージだったな。よし、でも本当いざとなったらポーションバリアもあるしね。しゃあ強い。ああ、そうかそうかそうか、自分の HP が減ってるからだ。なんかやたら食らうなと思ったら、そういうことね。やば、危ねえ。重力パルスある。ちょっと惜しい。よし、行くぜ。よく固まる。危ねえ。はい、怖っ。よし、オッケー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 、いいんじゃないですか。パワーポーションは常にオン。ピン危ない。いや、戦い方は本当に面白い。よっしゃ、逃げろ逃げろ逃げろ。よし、うわ、効く、むっちゃくちゃダメージある。びっくりするぐらいあるし、あれだね、変更が弱点にならないっていうのが素晴らしい。まあ、トゲはね、相変わらずダメなんだけど、うん、おし、あー、ダメだ、危ねえ。さすがにポーションバリアあってもトゲ殴り続けるときついな。うん、HP も減っとるしね。よし、 OK、 痛みを入れていきましょう。あー、でもちょっと待ってよ、カバンを一回使いたい。で、パワーポーション出したい。あ、出るなこれ。 OK、 あ、これ完璧です。で、影は取っときましょう。お、マジで、ダイナモン無理か。あ、いや、もったいなかったな。何してんの。まあ、終わったわ。ああはい、ということで今日はコメントありがとうございました。この装備ですね、防具に瞬速で怒りをつけてチャージ系なしの弓で、アーティファクトがブーツ、キノコ、エリクサーのカバンですね。めちゃくちゃ良かった。うん、羽を使うのもまあいいんだけども、こっちっていう選択肢もありだね。すごく良かったと思います。はい、ということでまたやってみます。チェックをよろしくお願いします。そしてチャンネル登録と高評価もよろしくお願いします。それではご視聴ありがとうございました。